こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座第16回目です。よろしくお願いします。今日も最後に基本単語を覚えようということで、所有権について少しまとめますので、最後までお付き合いいただけたら嬉しいです。今日は私たちの使い分けについてお話ししたいと思います。ハワイ語の私たちという言葉には4つあります。どんな風に使い分けられているのかというと、2人の私たちと3人以上の私たちの使い分けがあって、それぞれに使い分けがまたあるのですが、どんな風に違うのかというと、話しかけてる相手を含まないのがマーウアとマーコーです。そして話しかけてる相手を含む私たちがカーウアとカーコーです。実際にどんな風に使い分けられるのかを見た方が分かりやすいと思うので、命令の歌詞でご説明したいと思います。愛を語りかけるカーウは2人ですね。語りかけてる相手に思いを伝えたいと、そういう時に使われるカーウはですけど、レイナニの歌詞を持ってきました。ホイマイのカーウはエピリ。ここに絵をつけると意味がはっきりしてきますけど、これから感のある絵ですね。ホイマイのカーウはあの場所に行って結ばれましょうよと相手に誘いかけているのがカーウ、相手を含んでいる私たちなんですね。愛を語りかける時の私たちはカーウアが使われる。もう一つカーウアの例を挙げてみたいと思います。ポーライライの最初の歌詞ですね。カーウアイカホロホロ。ここに、エヘレカーウアとか、補うとより意味がはっきりしますけど、私たち2人でイカホロホロお散歩に行きましょうよと相手を誘ってるんですね。なので相手を含んでるカーウアが使われます。こんな風にカーウアが使われると誘いであったり、愛を支えている場合であったりということになるんですが、次にマーコーの場合どんな風にニュアンスが違うのか見てみたいと思います。思いが閉じているマーコー、どんな風に使われているのかというと、マキアイラナ、昔、カピオラに今カピオラに公園があるところにマキアイラナっていう、場所があって、あったんですけど、そこに行っていい時間を過ごしたんですよね、私たちっていう思い出を語ってる場面なんですけど、エルはエコルノーマーコーなんですね。私たちマキアイラナでいい時間を過ごしたのよねって、一緒に過ごしたのとは違う人に思い出を語ってるんだなっていうのがこのマーコーという言葉で分かります。行きましょうよって誘ってる、もし誘うんだったらカーコーになりますけど、これ違うんですね。行ったんですよねって思い出を語っている。こちらアルファイアワイアナエ、これは故郷ワイアナエのことを思って歌ってる歌ですけど、ホメイアロハイアエホメアロハイアエマーコー、そのその故郷はイアロハイア、愛されています。エマーコー、私たちによって。この私たちというのは語りかけてる相手は含まない。なのでワイアナエを故郷とする人ではない、ワイアナエの人ではない人に自分の故郷のことを話してるんだなというのはこのマーコーという言葉でわかる。先ほどの
カーウアもこのマーコーも思いを愛を語ってるという点で同じなのですが、マーコーの方は愛と含まないので、閉じてる。で先ほどのカーウアは愛と誘ってる、相手を含んでいるので、誘いかけ、閉じてるという言葉に対しても開かれてると言ってもいいかもしれませんけど、同じ日本語だと私たちと訳されるところがハワイ語では4つの使い分けがあるというところを今日はお話ししました。最後に所有形について少しまとめたいと思います。ずっとハワイ語の所有形にはオ所有形とア所有形があるんですよという話をしてきたんですが、今日お話ししたマーコーとカーコーで2つの使い分けを見てみたいと思います。カハレ、家ですが、空間的な対象について言う場合、オ所有形が使われます。その家に住んでる場合、住んでたりする場合の家ですね。コーマーコーハレ、私たちの家。コーマーコーカーコーハレ、私たちの家。どちらも訳すと日本語では私たちのなんですけれど、コーマーコーの方はその、一緒に住んでない人に対して自分の家のことを話す場合はこっちですね。で、コーカーコーハレの場合は、一緒に住んでる人に対して、私たちの家そろそろ建て替えた方がいいわよねみたいな、そんな相談するような場合があったら、コーカーコーが使われます。次にアー所有形、ケケーキ、子供、子供は私たちの子供っていう場合にアー所有形が使われる。どういうことかというと、このアー所有形は自分の意思で持つとか持たないとかが選択できる対象はアーなんですね。カーマーコーケーキ、私たちの子供。カーカーコーケーキ、私たちの子供なんですけど、この2つのニュアンスはどんな風に違うかというと、カーマーコーケーキの方は話しかけてる相手がこのマーコーの中に含まれないので、自分の家族とは違う家族以外の人に自分の子供の話をする場合はカーマーコーケーキですね。そしてカーコーケーキの方は自分の、家族に私たちの子供をちょっと具合悪いわよね、ちょっとなんとかしないとねって、相談なんかするとしたらこっちですね。使い分けがあるという。そしてここですね、ケーキのこのケーキについてたこのケーキについてるこの漢詞がこの「カー」のところに含まれている。こちらのカハレのこの漢詞の部分がここの「こ」のこの「K」のところに含まれている。そして「お」も「あ」もハワイ語の何々のにあたると。そのあたりを覚えておくと少しずつ所有形分かってくると思うので、目で読むためのハワイ語ミニ講座第16回目終わります。